おはようございます。おはようございます。これより西に10万億という仏の世界を過ぎた先に世界があり、これを極楽と名付けると。仏説阿弥陀経にはそのように解釈されておりますが、この10万億仏土という言葉、10万億という距離といいますと、とてもとても遠い世界なのかなという解釈があるんですが、これを、大阪工科大学の山内俊平先生という方が仏教の大千世界の単位をもとに光のスピードで表し、およそ1億光年、さらにそれを10億倍した距離が10万億仏土であるという答えを出されたそうです。この先生はこの答えを見て、もはや自分の力でどのようにもできる世界ではないと。日々日々精進するにしても、来世のことはもう仏様に任せるしかない、その境地が、その心の境地が極楽浄土であると悟りましたと。もうそういう結論に至ったそうです。距離で言うならば1億光年の10億倍。しかしこの10万億仏土という世界にはいろいろな解釈がありまして、10万億この世界を過ぎると味わうのではなく、乗り越えていく、そのような味わいもあります。私たち人間は一生を通して山あり谷あり木々こもごもさまざまな経験を積んでおります。そして日々日々の心に生まれてくる喜怒哀楽というもの、その感情の中でも苦悩や不安というその働きは昨日一日のことを考えても数えきれないほどあるんじゃないかなと思います。それが一生涯を通しての数となれば10万億仏土、10万億という数で表しても決してオーバーではないのかなとも思います。私たちの人生を通して辛いことや悲しいこと、嬉しいことさまざまある中で、それを全て仏縁として全てを受け止め生きていくことが人生であると、そのように言われた方もいらっしゃいます。そのような人生航路の先の先、最後の最後にはその世界をくぐり抜けたその先に極楽浄土、絶対楽が待っているんだと。私たちのこの生きる世界こそが当てにならずまことならざる苦しみの世界になればこそ、阿弥陀様の建立された極楽浄土、その働きやそのお心というのが今の時代でも味わわせていただけるのかなと思います。本日も一日どうぞよろしくお願いいたします。お願いします。